岩手県内陸北部で地震。震度3。推定最大震度3。Seismic intensity 3。緊急地震速報。Earthquake early warning. 第5報受信。震央。岩手県内陸北部。深さ 10km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は70秒以下。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。地震情報。午前9時9分頃、最大震度1を観測する地震がありました。この地震による津波の心配はありません。震源地は岩手県内陸北部。震源の深さは10キロ。地震の規模を示すマグニチュードは 3.0 と推定されています。最大震度1の地震が発生しました。